はい、フェリーターミナル到着しました。バスで来たんですけどね。どこからチェックインするんだろう。現在時はちょうど5時だな。石狩お出てる。手続き中。19時出港。2時間後だね。どこでやるんだ。2でやる。あ、ここで手続きするのかな。こっちか。乗船名簿をご記入くださいって。ネット予約した人は乗船名簿も登録済みだから書かなくていいですね。じゃあそのまま行きます。1階側には他に、筆乗船のサンフラワーがあります。大洗港に売ってるんですね。で、こっちにはさっきの太平洋フェリーがあります。車はここから乗っていくみたいですよ。僕らはただの旅客なので、また2階から上がってきます。はい、こちらは待合所です。椅子はちょっと少なめだな。はい、石狩は第2ゲート。こっちかな。お土産もある。ここで最後のお土産を買えると。めっちゃ混んでるみたいです。こっちもいいな。ホタテバター味。苫小牧発名古屋行きの特等712号室。止まってるんですかね。ちょっと見にくいんですけど。じゃあ搭乗開始です。はい、いらっしゃいませ。はい、船内の上にございます。ありがとうございます。2つ上の7階でございます。階段階エレベーターご利用ください。はい、ありがとうございます。7階でございます。7階らしいです。階段で行ってみます。いい部屋に向かいます。712どこにあるんだ。結構前の方だ。ご案内申し上げます。本日は太平洋フェリー石狩にご乗船くださいまして誠にありがとうございます。すげえ。突然テレビがついてる。コンセプト2箇所しかないのは残念。あとはもう暗いけど海が見える。ほうじ茶煎茶はある。なんと湯沸かしちっちゃいね。ちゃんと綺麗だ。しっかりとしている。一応ウォシュレットなんだ。このヨーロッパタイプの付き方してるんだという。すごいしっかりしてるな。タオルここにあってサンダルもある。気候ですね。鍵閉めてこないとか。エアコンはここにあるんだ。冷蔵庫もある。
冷蔵庫冷えてる？もう冷えてる。あそこにコンセント1箇所と、ここにもう1箇所。ドライヤーだったり、歯ブラシもありますよ。水の勢いがかなりいいんですよ。かなり水の勢いもいい。隣にはお風呂があって、あ、警備員巡視の時間が書いてあるんだね。男性用は入校30分前ね。じゃあ動いてるときはいいんだね。後で入りに行こう。あ、ここが給湯室。後で見るんだね。マッサージチェア。これ20時で施錠されるらしいけど、洗濯機40分かかるの200円で。洗剤も売ってます。無糖洗客だと充電がないから、こういうのがあります。つながるのかな。貴重品ロッカー。近寄るとね。ご利用の方は画面の収納または取り出しを押してください。サントリーのバイク。ディナーが2100円、モーニングが1200円。結構時間が決まってんな。これなんか本日のショーとか面白そう。ショップの時間が結構重要だな、あの辺が。船内ビデオなんかもあるな。下の変更は同じか。5階フロアにあります。いろんなもの。お土産持ってんの？ホタテバター醤油味。お土産ご飯っぽいのがない。アイス売ってます。ビールはワイン売ってる。ここにも売ってた。給湯器ここにあるの？ゲームセンターはよくある感じですよ。記念メダルとかね。ちょっといつの何かは分かんないですけど、なのがある。ご希望のメニューを押してください。発展中です。このチケットお食事が終わったら入れる。絞りマシンがあります。サラダからサラダ以外にもね、こんなのがあったり、何があるか大変なのを見る。あそこはなんだ、カツオのたたきね。
これがエビ天まぶしご飯、美味しそう。ここはきっとスープ系、カレーか。カレーと津田さんの豚、ポテト、たこ焼き、なんでや、どうしようかな。でここまで戻ってきてやっとお盆が取れる。絞りマシン、これがトウモロコシの香ばしつまみ揚げ、美味しそう。生活取るでしょ。そのたたきのカルパッチョ、ドリンクコーナー、この辺はコンポタもある。ココア取ってきました。カレー、これ八丁味噌が入ってるのかな。さあ、あとはわらび餅。よくわからないけど7時になってて、もう出港しました。見えるかな。後で外を見に行きますかね。こういうのあるんだ。船のまかないカレー、きつねうどん、モーニングセット、朝チキンカレーもあるんだ。いいね。朝5時40分です。大体岩手県あたりだな。こっちは太平洋側です。金華神社がある島らしいですね。前8時ぐらいはこの辺です。お、うわー、すげえいい天気だ。今8時10分、いい天気になりました。これはいけないですよね。これウインナー、ししゃも、
飯食べながらいろいろ分かれてる。東北土産はこことか、東北土産はずんだ餅大体そうで、中部土産は、名古屋の愛知県味噌おでんヤバトンの味噌だれ、これ東京にもあるんですよね。と山ちゃんの手羽先から普通に米田も出してる。はい、仙台ショップの営業時間18時間。あとはこんな買っちゃいました。お土産ですね。このさっきね思ったね、大半が酒中ね。酒ですよ。仙台港に下船前です。結構いっぱいある。ちなみに今日のいろいろな種類ある。はい、仙台港入港です。仙台港は結構なんか工業地帯で大体そうなんですけど、ここ3時間ぐらい停船するんですけど、下船もできるらしいんですけどね、帰ってこれなくなるんで12時ぐらいまで大変なんで、とりあえず船の上に降ります。仙台港に着いたらカモメが止まってきた。観覧車もある。なんだろう。なんか面白そうだな、あれ。仙台港降りた後あんまり何もなさそうだ。701号室です。清掃の方がいいというので、ちょっと中を見せていただきます。そうなってるんだ。和室すごいね。ここから見えるんだね、前の方が。いいですね。お風呂に窓がついてるのいいなそれいいですね。二等船客発見。こんな感じなんですよ。でもなかなか広いな、一人ですね、スペースが。ただコンセントが1箇所で。ランチは茶色いもの多めでした、ね、全部取ってきたんですけど、これがもうちょっとカルピスとお茶。メンマつけ麺になってる。
島第一見て、こちらが大門のあれは火力発電所。朝昼晩のメニューはあそこにドリンクがつきます。こちらからお一つお選びください。ホットコーヒー。サラダがついております。ドレッシングを一つお選びください。ちょっとお待ちください。ございます。お願いします。はい、ありがとうございます。2000円お預かりいたします。バターチキン、なんかバターチキンって感じもしないし、そこまで食べやすいで、特に辛くもなく子供でも食べれる辛さ。名古屋港にあと30分ぐらいで到着します。こちらでもらいます。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。